いやあ、せつねけいすきだよ。夜が明けるまで、このゲームやっていくよ。このゲームね、視聴者さんからさ、リクエストで、やってほしいです、みたいな感じのことを来たんで、コメントくださったんでやりますけど、どうもね、なんか、化け物もできないやつから逃げる系のゲームなんですけど、目線を切りながら、いろんな部分、いろんな場所に隠れながら、逃げる系のゲームらしいんですけど、まあ雰囲気が雰囲気やけんさ、怖いらしいよ。ゲームオーバーになった時のさ、驚かし要素が怖いらしいよ。だからゲームオーバーにならないように頑張るよ。始めます。難易度を選択させてください。やんわり普通、殺しに来てるってある。難しいじゃなくて殺しに来てる点があるから。アバウトやな、殺しに来てるって。そもそもさ、追いかけてくる時点で殺しに来とんじゃないのって思うんやけど、ホラーゲームやけん。普通でいいわ。もう普通選ぶわ。殺しに来てるか、もうさ、もうストレス以外にも何もないから、普通で行くわ、これ。よし、行くぞ。夜が明けるまで。その黒い紳士は、僕にしか見えなかった。僕が今よりもっと若い頃、あの頃両親の仲は随分と冷め切っていたように思う。毎日のように言い争いをしていた。ああ、多分結婚してさ、6年目ぐらいのさ、そろそろさ、お互いに愛想つき始めた頃なんだろうな。わかるぞ、なんとなくわかるぞ。わからんけど、それを見るたびに僕は辛い気持ちになっていたのを思い出す。その日も日課のように両親は互いを中傷し合っていた。何なんだろう。あれが現れたのはそんな日の朝だった。うわちょっといきなり濃いやつできた。いきなりキャラ濃いやつ出てきた。なんかシャーロック・ホームズの小説に出てきそうな人が出てきたんやけど。シャーロック・ホームズのさ、中では、シャーロック・ホームズの師匠みたいな人出てきたんやけど、これ。なんだその右の目のやつ。まるで友人宅を訪ねるかのように自然に親しげに。彼はそこにいた。身なりは綺麗で、優しげな雰囲気の男性。いや、優しげの前に怪しげだよ、もう。僕は第一印象でその人はとてもいい人だと感じていた。いや、俺には感じられん。君の感性を疑う。センス、感性を疑う。少なくともその時の印象はそうだった。その黒い寝室は、両親に、今夜、お出迎えに上がります。とだけ言い去っていた。怪しい。事案だね。もうこれは警察に通報してもいいレベルだと思うね、少年。少年、この時代に電話なんかあるか知らんけど、少年、少年。今の人は誰？両親に問いかける。それが一番いい反応じゃ。何優しい気だと思っとんだな。それが一番の反応だと思う。誰やねんって思うだろ、一番最初は。しかし、両親は不思議そうな顔をするだけで、あの黒い紳士には気づいていなかった。僕だけが見えるあの黒い紳士は一体誰なのだろう。不思議な気持ちになってが、考えても答えを出すことはできなかった。そのうち、僕は、選ばれし特別な人間だと思った。周りの人間には見えない。見えないものが見えるからだ。はは！その晩、両親は交通事故で死んだ。うえぇあのじじい、あの怪しいじじい、死神だったんじゃないの？突然すぎるだろ。何これ。カエルがわめきすぎだよ。何これ、主人公かな。電気消した。中入った。家なんだこれ。アナ、まだ起きているのかい。兄さん、もう寝なさい。体に良くないよ。うん、なんだか兄さん最近夜も忙しそうで。何をしているの。何でもないよ。最近この辺で強盗が多いらしいからね。ちょっと用心してるだけだよ。そっか、兄さん、無理しないでね。ありがとう。アンナ、今日頑張れば、明日には船でお医者様が来てくれる。うん。頑張れよ。そうだね。早く元気にならないと。兄さん、
最近レトルトばっかり。ちゃんとしたご飯食べないと。そんなんじゃ私より先に死んじゃうよ。えげつないことを言うね、この妹。そんなんじゃ私より先に死んじゃうよみたいな妹がおるか。そんなことを言う妹がおるか。早く兄さんにごちそうを作ってあげられるくらい元気にならなくちゃ。そうだね、アナのご飯が恋しいよ。さあおやすみアンナ。アンナちゃんの言葉選びのセンスを問う。いきなりお兄さんに死んじゃうかもよみたいなことを言うかね。さて日付が変わるまで家の中を見回ろう。ああ鍵かければいいんちゃう。鍵かければいいんじゃん。入ってこんのじゃない。君の家にはアルソックはないのかね。アルソック、アルソック、アルソック。てかさ、家広っ。とても男の子女の子が二人暮らしで暮らすような家じゃないねこれ。金持ちだこの家の。この子たちは金持ちだ。両親どんな仕事しよったんだろう。西側の部屋、家の減さ、家の広さに比例1000レベルの物の少なさである。なこれ、人形はまだ無事だ。いやいやいや。無事だとかじゃないよ。もうこの人形なんなん。アイテムあったわ。なこれ、血の入った注射器。僕の血をあらかじめ注射器で抜いておいた。いるという時使おう。何にだよ。何にだよ。怖いわお前。僕の血をあらかじめ注射器で抜いておいたってさらっと言うね君。お前。いざという時でなんだお前は。輸血がいる時があるんか。何型なんお前は。 A 型か O 型かどうでもいいわ。そこが問題点じゃないわ。なんこれ。家の棚にあった骨董品や本のほとんど売り払ってしまったので、家の中の棚がスカスカして寂しい感じがする。いやいやいや、インテリアがまず少ねえんだよ。部屋の広さに合ってないぐらいインテリアが少ないんだよ。もうちょいインテリア置きなさい。この辺にさ、家具とか置きなさい。ベッドとか、ベッドはいいか。安くたくさん手に入り、身を隠すのにちょうどいい広さ。これがなければ僕は死んでいる。何があったんや。お前は家の中で何があったんや。これがなければ僕は死んでいるって何があったんや、お前は。お前、波乱万丈な人生送っとんじゃないだろうな、お前。え？粉マットあったっけ？まあいいや。妹の寝室の前。はあ。まず目的がようわからん。見回るかみたいな感じのことを言おうけどさ、見回ったところ人形庫にもある。人形はまだ無事だ。だから何からだ。何からの被害にまだ無事だって言ってるのかよくわからない。中央玄関。あ、戻ってきたな。一周してきた。あ、上の階があるけん、上の階へ行きまーす。暗いな。おお、しまった。ここには鍵をかけてたんだった。知らんがな。何がしまったじゃ、わか、何を考えてしまったんやったんか、ようわからんよ。お、なこれ、僕の部屋だ。ここには、今は、用はない。いやいやいや、まず何の用事を済ますればいいかよくわからんからな。お、なんかある、なんかある。書庫の鍵。どこが書庫か全然わからんけど。お、待ってよ、鍵閉まっとっただ。閉まった！これは鍵をかけていたんだ、のところがあったけんな。ここだったわ。その鍵がすぐに手に入ってしまったね。しまった！人形をベッドに寝かせるの忘れていた！お前、しまったよ、多いな、お前。人形をベッドに寝かせる必要がよくあるかよくわからんけどさ、お前はなんかしまったが多いな、お前。口癖のごとくしまったを連呼している。人形を探してベッドに寝かせよう。了解。わーって人形おるやないか、お前。もう僕、ここだよ、みたいな感じでピョーって出てきたやないか。人形を手に入れた。やったぜ。なんかようわかるけど、トントン拍子。あらかじめ、僕の血を抜き溜めておいた注射で人形の顔に血を垂らした。儀式だった。儀式のための血だったこれ。そばから見た僕はとんだ最高野郎だ。すごいな、自分のことを客観的に見えるタイプの人間なんじゃ。そういうセンス大事だと思うよ、人生に出てきたら。しかし大事なことだ。そうなんだ。おっ
誰？あなたは誰？真っ黒クロスケ？隠れた。おなー、なんかおる、なんかすごいのおるね。のおーおーおー人形吹き飛ばした。おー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 、この世のものとは思えんやつがいる。この世のものとは思えんやつがおる。何事もなかったかのように人形をベッドの上に置くんじゃない。そしてこの BGM 鳴り始めるんじゃないわ。怖いわ。両親が死んで5年、大変だったが、周囲の人々の助けもあって何度か自立した生活ができるようになった頃、妹が病気で倒れた。島の医師によると、危険だが治療法が確立された感染症で、来週に本土から来る医師が薬を持ってきてくれる。それさえあれば妹はまだ元気になれる。医師は安心するようにと言ってくれた。病気、感染症ね。だけど僕は見えてしまっている。見えてしまっているって何が？わあおおおあからさまにお前バチガイな感じに立っとるな。お前妹を見守るようだ、健やかな立ち振る舞いで黒い紳士がそこにいた。あ、これ完全に死ぬ人の前に出てくるタイプの人間のやつやね。とんだ死神野郎だ。そうか、だから漁師の時にも出てきたんじゃ、このおっさん。今夜お迎えに上がります、そういう意味だったんじゃこれ。そう言って会釈をして消えていった。紳士のふりをして命を取りに来るんだ。今なんて言った？妹にいたのか。両親の時と同じように妹を連れていくつもりなのか。そんなことはさせない。操作方法、あ、ライトのオンオフできるんだこれ。妹はし、いや、死神は妹を、死神って言っちゃったやん。死神ってフレーズこれまで一回も出したことないのに死神って言っちゃったやん、もう。あのじいさんやっぱ死神だったやん。人形に仕掛けを施した。この人形に僕の血を供給することで血の匂いにより死神を錯乱することができる。死神って意外と鼻変な方向に敏感なんだね。死神はおとりの人形を見つけたとき、血を舐め通り、匂いを消して投げ捨ててしまう。投げ捨てよったわ、確かに。あれ、死神なんだよ。黒い雲っぽいやつ。バイオハザードに出てきそうなでかい雲。踊りの人形が減るごとに妹が見つかる確率が増える。妹と僕の部屋にあるパソコンで監視カメラの映像を見ることができる。人形の様子を監視、人形に異変があったときはその部屋まで行き、人形ベッドに寝かせ、血を供給しよう。待てよ。血を供給するたって自分の血だろ。人形やられすぎたらさ、自分の血が足りないようにって自分バタって倒れるんじゃないの？そういうことなんじゃないの？死神見つかったら、まず視線に遮るように逃げよう。視界に収まっているうちは永遠に追い続けるが、視界から外れればそのうち追いかけるのをやめる。ハンターシステムや。逃走中のハンターシステムや、これ。とりあえず目線の中から逃げることが大切なんやな。この時、ライトをつけていると隠れても無意味だ。隠れるときはライトを刺激で消しておこう。お、あからさまに、じゃあ本番だよみたいな感じで出てくるんじゃないの？あー、出てきてる、出てきてる。おーわーおーわーおーおー、声が怖い、声が怖い、あと早い。わーオーマイゴーッド、オーマイゴーッド、早すぎて隠れる暇がない。あと隠れる場所があんまない、隠れる場所があんまないです。あー、ここ開かないです、上開かないです。いつまで追いかけてくる。おお、逃げ切った。隠れてないのに逃げ切ったわ。ガチやないか。もう殺す気だろこれも。今ドアの音せんかった？今ドアの音せんかった？気のせいか、よかった。おい、どんどん言ってるやん。どう、隠れたい。レトルト食品は神が与え、こうた奇跡だ。知らん。じゃあ、レトルト、この状況を神の力でどうにかしてくれ。なんせ、卵焼きすら炭化させる僕でさえ、食べ、わかった、わかった。わかったよ。
まだよ。今俺がやるべきことは多分自分の部屋に戻って監視カメラ、妹の部屋でもいいや。妹の部屋にもあったな。おっと、妹が寝ている。いや、あんなよく寝ている。あんな綺麗な肌が今では黒く沈んでいる。今晩を切り抜けてどんどん言うな。妹の顔を見て、うわーおー、ちょっとそういう体感じな、そういう感じな。おお、いちいち定義的にさ、ドアをどんどん鳴らすんじゃないわ。希望の扉じゃないんじゃ、これは絶望の扉なんじゃ。そんな間に合わなかった、間に合わなかったとかいうよくわからん感じになってる。ダメだったらしい。あんな、ごめんな。わおー、うまいが。いや、ここの絵だけなんか違う絵だったんですけど、いや、こんなやつだったんじゃ。なんかなんかドンキーコング出てきそうな感じの絵だったんやけど、確かに怖いわ。セーブ、よっしゃー、セーブできたわ。今回はセーブできたわ。まずだ、あれじゃ、妹の部屋行こう。妹の部屋、妹の部屋行って監視カメラを覗こうぜ。監視カメラー、この PC から監視カメラの映像を見ることができる。 PC は妹の部屋と2階の僕の部屋にも置いてある。2階の僕、うー、どんどん言ったやん。あ、人形無事、人形無事、ここ人形ない、人形無事。あ、これ人形ないんちゃう、2階の書庫。人形置いてあったやん。てか置いたやん、さっき言って。これ、ちょっと立て直しに行かなあかんわけじゃ、これ。これさ、移動の間にもさ、おお、AM1時。まあ、1音かな ?1 音ってことにしとこう。あ、これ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 。これをちゃんとさ、拾ってぶっ飛ばすけんさ、あいつが。ぶっ飛ばすけん、こういう感じで立て直う、どんどん言うんじゃない。まさかこのドンってさ、人形飛ばした音なんこれ。ドアを叩く音かなと思ったけど。そうかそうかそうか、そういうことか。あー、一階の東側ない、一階の東側がない。そうかそうか、ドンって音がしたらさ、どっかが消えとうはずなんじゃ、どっかの人形がやられとうはずなんじゃ。で、それを見つけてこれを立て直すと。あー、また一個やられた。一個直してる間に一個やるのやめて。ちょっと仕事に、おー、2時になった。ちょっと時間の流れ早すぎませんか。どこが消えた、どこが消えた。おー、2時だ、近いな、よかった、近いな。これさ、定期的にセーブせんかったらさ、これまさかさ、これ歩きを間にさ、あいつに見つかって追いかけられるとかならんだろうな。なるような説明からしたら。どこ行った、これじゃ。俺も仕事早いわ。現実でもこれぐらい仕事早い人間になりたかったよ。 PC オン。今はもうドーンって音が鳴ってないけん、まだいけるよな。敵本体映らんのやな、これ。了解だ。妹の顔でも眺めよろ。よく寝てるな。オート3時、このさ、ドーンって音も何気に怖いよな。もう精神えぐられそうなんやけど。もしかしたら基本的にあれか。あ、キャキャ、いや、この音が聞こえたらこのカメラチェックだ。カメラチェックして、現場に急行な。現場に急行。現場に急行。なんなの俺。JAF か。車が止まった時のように助けに行く JAF か。これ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 、どこだどこだ、おったー、これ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 、オッケー、よっしゃー、迅速対応じゃ。お客様にも認められるわ、これは。あのお店はいつも早く来てくださるわねって、人形界のエリートや、俺は。人形界のカリスマや、俺は。あ、そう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 、よーじー、何時まで待てばいいんだ。医者早来いや、医者早来いや、医者、医者早来いや、医者早来いや。あ、来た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 、飛ばした飛ばした飛ばした、来た、2階の倉庫だ、近いぞ、よかった、近いぞこれ。これじゃ、
あ、ガタガタいいじゃん。なんかガタガタ。あーあーダイレクトアタックしてきた。ダイレクトアタックしてきた。あーでも一回逃げとるもんね。一回逃げとるからね。音でかいな。お前そんなにギャーギャー言うタイプのやつだったか。わーいわーい。こっちまでおいで。お兄さん、こちら。でのなるほど。隠れる場所がない。やったぜ。あーこら。てか、どこだったっけ？どこを直しに行こうとして見つかったんやっけ？こっちか。オッケー。よかった。確かに殺しに行けるほどではなかったわ、この感じ。ゴージー。あーやばいやばい。くるくるくる。くるくる。隠れた。目線には入ってないぞ。目線には入ってないぞ。出ていけ。心臓の音めっちゃグッバック来てるよ。おー下がった下がった。奥までちゃんと見ていかん不真面目タイプのやつだったわ。なんだこのギーラーンって音は。どういう解釈がすればいいんだ。ちょっと待ちすぎじゃないですか。あ、まだ近づいてきた。でも奥まで見ない。おー近づいた。奥まで見ない。いや、心臓高鳴り、ちょっと長すぎませんか。あ、来た来た来た。おー、いける。おっと、ちょっと左側から真ん中に寄って下に降りる。いや、待ち伏せしすぎや、お前。もうちょい別の部屋行けや、お前。ターゲットは妹やろうが。いやいやいや、しつこいな。しつこいな。あ、来た来た来た。ああ、戻った。ああ。なんだこの駆け引きは。なんだこの駆け引きは。どっちも損得専用な駆け引きはやめろ、お前。話進まんじゃないか。ライトつけるわ、みんな。はい、来いや。え、今鳴り光ったみたいな感じの反応しか見せてない、これ。きゃ。来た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 、あ、おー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 、つっかえとるやないか。つっかえとるやないか、お前そこで。ちょっと怖かった。変えていった変えていった下がっていった。変えらんのかい。なんなんお前は。何がやりたいやお前は。このくぼみに入っていくなお前。距離感としてはめっちゃ近いんやけどね。うん、ダッシュしたね。ダッシュしたのはいいけどさ、出ていてないだろ。わかったよ。よっしゃ、キリがないけん、ライトつけて呼び寄せて、もう呼び寄せて、もう、よっしゃ、勝負じゃ、勝負じゃ。まあ、逃げれることわかっとるけどな、勝負じゃ怖いわ。相変わらず声が怖いわ。よっしゃ、よっしゃはいいけどさ、これいつまでたってもさ、逃げれんのちゃうこれ。あーやられたし、何回突っかえて逃げれんかったし。なんじゃこれ。やばいやばいやばい、まだ来た。まだ来た。あー、どっちからかよ。どっちからかよ。どっちからですか。そうか。もう隠れずにさ、逃げた方がさ、負けるパターンの方が多いよな、これ。そういうゲームなんやな、これ。多分。あと、いちいち怖い声出すのやめてください。ぶっちゃけ青鬼よりも怖い。だって青鬼は叫ばんもん。そんなに叫ばんもん。ガチで殺しに来てるな、これ。やばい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 。ワークもない。あー、今ちょっと危なかった。今なんかちょっと向こうが手加減してくれた感じがする。なんかちょっと、しつこい。やばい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 だろ。まだ来るんか。この辺でちょっと駆け引きやっとけばいいんか。あー、駆け引き失敗。駆け引き、あおーマイゴー。これいつになったら終わるん。
安全地帯に逃げればいいんか。もしかしたら PC のあるところは安全地帯でここに逃げればもう完全勝利みたいな感じなんかな、もしかして。俺はそれを知らんかった感じか。ぽいな。安全地帯的な感じになっとんか、これ。もしかして。そうかそうか、そういう系のゲームだったか。了解だ。多分ここに降り続けてもうちょっとダメなんだろう。ドーンってなる。隣じゃ。あ、また、ちょっと待って、叩き続けに2つもやられた。オッケー。あ、怖。仕事のストレスが溜まっとる間にさ、やるようなゲームではなかったな。人形どこ？あったあったあった。そうそう、来るんかな、この部屋に。なんて考えながら過ごしていたら、もう気が気じゃないです。よし。あ、来た！来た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 ！もう、あからさまは周りに来た。けどもうさ、攻略法分かっとうもんね。よし。つまりだ、これで呼び寄せるだろ？こう来るだろ？でも、こう来たら、あとは逃げればいいんだよ、こっちに。よし！って感じで。これでいいんだ。なんだ、こういうことか。楽勝じゃん。めっちゃ楽勝じゃん、ほら。よ、わかって。うん、楽勝じゃんって言おう間にさ、ちょっと人形壊すのやめてくれない？下の階じゃん。遠いじゃん。ここじゃ。セット。おー、来た。結構来る頻度がデカなってないか。あー、そっち、そっち、そっち。だんだん喋ることがなくなってきてるのはね、もう動画にするときは編集でカットすればいいかなって思ってきてるからね。そういうもんだね、動画って。そういうもんだね。もう何もないときはもうカットでさ、もういらない部分はバッサリできるからね。あ、ドアが来たね。こうしているときは逃げ込めば、もうそれで終わるよ。お、なんだ？今、すぐ近くに死神がいる。え、ちょっともう初めてのパターンやめて、ちょっと初めてのパターン。死神の吐息をドア越しに感じた気がする。した？気のせいか？いや、ドアのすぐそこに死神がいる。理屈ではなく本能がそう確信した。死神をこの部屋に入れるわけにはいかない。夜明けまでもう少し。僕がおとりになってても妹を守らなければ。ちょっと待って、ちょっと待って。オーマイガー。ちょっと待って、そういうのなしじゃないですか、イベントとかな。こっちに来い。待って、ねえ君、もしかしてこっちに来いでさ、ちょっと決定機押したら俺が逃げるパターンじゃないだろうね。自動で逃げるんじゃなくて俺が逃げるパターンじゃないだろうね。おお、あ、ちょっと使えるの早ないですか。はあはあって。こっちだ、僕はここだ。俺じゃー、操作するの俺じゃー、操作するの俺じゃー、操作するの俺だった、操作するの俺だった。あ、これは自分の部屋に戻るパターンか。どうだったっけ、自分の部屋。あ、やばい、死んじゃった。いい出前だったね。この時でさ、俺がちゃんと自分の部屋に逃げ込んどったらいけるんだ、これは。つまり、どういうルートで自分の部屋にたどり着くかっていうことかな。こっちだ、そうだ、こっちだ、確か。で、この上に階に行く。上の階に行った。ここの部屋に入る。よっしゃー。これじゃあ、来た、朝になった、明るくなった。朝、夜が明けた。あの死神が追いかけてくる様子はない。朝を迎えた、安堵感。でもそれと同時に根拠のない不安が僕の中を駆け巡る。アンナ！あーれー？この BGM 流すんじゃないわ。
お前が出てきた瞬間にこの BGM 流すのやめて。初めてでした。どんなに、え、何、初めてでしたって。初めての口どけでしたみたいな、チョコの CM みたいなことを言い出すんじゃないわお前。何でお前チョコの CM 出てきてもおかしくなさそうなメルヘンさはあるからな。お前チャーリーとチョコレート工場的な感じの雰囲気あるからな。お前は、私たちが見る人間もここまで抵抗する人間もね、安心なさい。運命が変わった。しばらく迎えに行くこともないでしょう。でもお忘れなきよう。いつか必ず人は死ぬ。また会いましょう、少年。思い残すことのない人生を送りなさい。また抵抗されては困りますからな。グッドラック。消えた？終わったのか？本当に意味のわからない夜だった。だけど、そんなことはどうだっていいことだ。そう、よく頑張ったね、アンナ。アンナが今日も生きている、それだけで十分だ。兄さん、あれ、アンナ、一晩寝ただけでなんかすごい声変わってない？おはよう、アンナ。終わった。結構ビビるわこのゲーム。ちょっと驚かしい要素がさ、心臓に悪いわ。いやちょっと心臓が悪かったわもう。俺は60歳以上のジジイだったらさ、ドゴーンって言った瞬間さ、ちょっと心臓止まれて死ぬかと思うよお前。もうもしかしたらさ、俺の背中の後ろにはさ、もうあのじいさんおるんかなって、来とんかなって。おや、迎えに来ましたよと。おお、髪の色変わっとるやないか。